何がだ？チェンジリングだって？どれどれ？でもよ、これだけじゃ妖精の仕業とも言い切れないんじゃないか？ということは出かけるのかな？それなら馬車を用意させよう。ノックもないのに僕がいたから驚いたの？君が僕の部屋に突然入ってきても僕は喜んで迎え入れるよ。そうだね。いくら君に早く会いたいからってノックもなしにレディーの部屋に入るなんて失礼だったね。僕の焦る気持ちを許してくれるかい？そう。そうか、リディアはきちんとお付き合いをしてからじっくりと愛を育みたいタイプか。分かったよリディア、君が結婚を意識できるまでゆっくりと。ああ、将来僕たちが結婚するっていう約束だね。用ならあるよ。リディアに大事な話。聞いてくれるの？仕事よりも僕を優先してくれるってこと？やっと僕の思いが通じたということだね、リディア。嬉しいよ。こんなに天気もいいし、話をしに外へ行かないかい？こういう話は二人っきりの方がいいかな。たまには息抜きも必要だと思うけどな。ずっと仕事をさせっぱなし、部屋に引きこもらせっぱなし、あの屋敷の伯爵はフェアリードクターを奴隷か何かと勘違いしてるんじゃないのかって言われてしまうよ。ただ出かけるって言っていたし、帰ってきてからでもいいんだ。あ、その方がゆっくり話ができる。君がここに帰ってきてくれるならそれでいいんだ。僕は待つよ。
そうだね。それに君は僕の婚約者だ。なんならずっとここに住むこともできるよ。ニコも一緒に行くんだろ。ま、しょうがねえな。でも僕の大事な婚約者に何かあってはいけないから、移動は必ず馬車を使うんだよ。エドガー様、馬車の用意ができました。わかったニコ、しっかりリディアの護衛を頼むよ。俺はリディアのボディーガードじゃねえよ。え、行っていいの？だったらもちろん行くよ。じゃあ僕も支度をしようか。おいリディア、どうすんだよ、余計なこと言いやがって。君は僕がいないと寂しいって思ったから聞いたんだよね。僕より猫？俺は猫じゃねえ。そうだったね、ごめんよニコ。だけど僕は君がいないと寂しいな。だから君の邪魔にならないように十分気をつける。そう、じゃあ今回はおとなしく引き下がろう。それにあまりしつこくして嫌われては困るからね。帰ってくるまで君にもっと好かれる手立てを何か考えておこうかな。違うの？でも今はそうでも絶対好きになるよ。暗くならないうちに帰ってくるんだよ。嫁の犬間になんとやらってか？でもあんたが嫁なんて言ってないけどね。ま、あいつの中で嫁って言ったらリディアしかいないだろうから安心しろよ。はいはい。何にせよ屋敷に帰ったら帰ったでいつもに増して厄介そうだな。
するんだ。まあそうだな。何かわかるのかね。無茶言うぜ。まあ、わざわざ来てくださってありがとうございます。ええ、もちろんです。それで、もしよろしければ他にも話をしたいという者がいるのですが、ご一緒してもよろしいですか。実は私の他にも子供がいなくなってしまった者がいるんです。私を含めて8人でしょうか。ええ、ただあまり共通点がないと言いますか、よくわからないんです。いいんですか。では少々お待ちになってください。すぐに呼んできますので、お茶を召し上がってていただけますか。なあリディア、あんたは本当人を疑うってことは知らないよな。もし今いたやつが子供をさらった真犯人で、このお茶に毒でも入ってたらどうすんだよ。もしかしたらって話だよ。ならいいんだけどよ、伯爵と約束しちまったからな。ボディーガードだよ。まあな、紳士にはいろいろ事情ってもんがあるんだよ。いいことも言うんだってな、リディア。なんでだよ。なんでわかったんだよ。そう言うなよリディア。お待たせしましたリディアさん。はい、そうです。私と同じ被害に遭った者たちです。ええ、もちろんよ。
けで仕事をしていた時によ。私はこの森の中よ。家の中だったわ。そうね、朝だったかしら。私は夜寝る前さ。昼食の用意をしている時だったね。私の子供は木の幹に変わっておりました。うちは変な人形が置いてあったわ。私のところは知らない子供に変わっていたの。それが勝手にいなくなったのよ。私の子もそうだったんだけど、いなくなったというより消えたと言った方が正しいのかしら。もう何が何だかさっぱりなのよ。ねえ、やっぱり妖精の仕業なのかしら。やっぱりそうなのかい？最近はなかったんだけどね。昔私たちが小さい頃だけどね、妖精の誘拐事件が流行ったんだよ。ええ、そうなの。赤ん坊が次々と姿を消していったのよ。同じようにフェアリードクターを呼んだのよ。確かその時は男性だったって聞いたわ。やっぱりあれ？取り替えなんとかって。知ってるわ。なんだいそれ。私は知らないけど。そんなことより、うちの子はどこにいるんだい？無事なのかい？助けられるの？どうか助けて、お願い。できることは何でもするよ。やっぱりそうなの？なんとなく分かってはいたわ。無理を言って悪かったわね。せめて一人でも。いえ、この先同じことが起こらないようになるならそれでいいの。でもあなたも無理はするんじゃないよ。
ありがとう。よろしく頼むよ。わざわざ来ていただいて本当にありがとう。どうかよろしくお願いします、リリアさん。けど四つん這いで歩くのは疲れるんだよ。猫じゃねえ。なんで俺のような紳士が四つん這いでなんか歩かなくちゃいけないんだ。あ、手がかりか。ないだろ。ともかくさ、一度帰ろうぜ。もう減ったしな。お、珍しく落ち着いてるんだな。へいへい。なあリディア、改めて考えるとどうすんだ。手がかりが何もないだろう。だからその妖精をどうやって探すんだよ。でその妖精が見つかるまではどうすんだ。それをロンドン中の親たちに通達するっていうのか。どうやって。おかえりリディア、お邪魔してもいいかな。どうしたんだい。なんだか暗いね。僕は君に元気をもらっているからね。何かあったの？そう、僕は仕事に対して口出しはできないから遠くから見守ることにするよ。唇までの距離が。
やれやれ、ティータイムは静かにしてほしいもんだ。ほらリディア、ニコもご機嫌斜めになってしまうよ。静かにするために僕の口で君の口を塞いであげようか。俺は屋根の上に行くぜ。ニコは気を使ってくれたんだよ。やっといつものリディアに戻ったね。物静かでおとなしいリディアももちろん好きだけど、こうやって言いたいことを言い合える方が僕は嬉しいよ。覚えていてくれたんだね。実はね、ゆうべここからちょっと離れたところでなんだけど、音楽会があったんだよ。いや、今回は丘の上。そう、妖精のだよ。僕は妖精に好かれてしまったようなんだ。どうして？僕は何もされなかったよ。そう、昨日ね。それでリディアに話そうと思って。もしかして心配してくれた？嬉しいな、リディアに心配してもらえるなんて。僕がいなくなってしまったら不安？そうだね。でも僕は君にも心配されたい。妖精が僕に話しかけてきたんだ。そう、それがね、見えたんだよ。そうかも。ほら、僕の目の前にこんなに可愛らしい妖精がいる。僕は目に見える妖精は君だけだと思っていたけど、他にも見えるようになったみたいだ。見える妖精？俺がいるじゃないか。うん、都合悪い時は聞こえないふりかよ。からかいになんて来るはずないじゃないか。
悲しいね。僕の気持ちはいつになったら君に伝わるのかな。それがその妖精が消えてしまったんだよ。証拠だけ残してね。ライブ。あのエドガー様。ライブ、ケーキはどうした？それがこのキノコが乗っておりました。うん、ちょっとわからないことになってきたんだけど、リディア、とりあえず音楽会の話を聞いてくれるかい？ありがとう。僕は君と話すとき、いつもちゃんと話してるけど。ねえ、レイブ。はい。持っているつもりですが、何かおかしかったでしょうか。エドガー様はリディアさんに対してだけはいつも真剣でいらっしゃいます。エドガー様はいつも口癖のように、どうやったらリディアさんを。レイブ、失礼しました。昨日音楽会に参加したって言ったよね。美しい小さな者たちが僕の肩や隣のご婦人の肩に乗ってきたんだ。あ、でも会場にいる人たちは気づいていないのだろうと思って話しかけてみたいのを我慢したんだ。どうやら僕は君に少し近づけたようだね。嬉しいよ。でもね、様子がおかしいんだ。いや、周りの人たちのだよ。僕以外にも妖精が見えてる人がいたんだ。普通に話していたよ。ちょうどニコと話すようにね。彼女たちは僕の周りにもたくさん寄ってきたよ。だから僕はそっと音楽会の輪から外れて話しかけてみたんだ。ああ、そうだよ。妖精たちに自己紹介をすると、青騎士伯爵様に会えて嬉しいです、今度お礼を持っていきますと言って
また会場に戻っていったんだ。何のお礼だかわからないけど、ありがとうとだけ言って僕はそのまま屋敷に戻ってきたよ。それで夜中に目を覚ました時、僕の枕元にケーキが置かれていた。最初は君かとも期待したんだけど。そう、君の朝の様子を見て違うと思った。それに誰か来たならレイブンが気づくはずだしね。はい、どなたもいらっしゃいませんでした。そうすると妖精の仕業じゃないかって思うんだけど、どう思う？それを聞いて安心したよ。それなら僕が悪い妖精に取り憑かれたってこともないんだね。妖精ってケーキも作るのかい？そうなのか。食べても平気なんだよね。せっかくだからリディアと一緒に食べたかったな。うん、あ、でも今度は僕の妖精に作ってもらうよ。